こんにちは。こんにちは。ここははい。デパートに来ました。今日やりたいのは家電。家電。サムソンと LG がある。LG がそれをちょっとなんか私も全然最近見てなくて、でもそういうの見るのちょっと面白いんですよね。はいはい。何の新しい製品がマシンをあるのかちょっと見に行きましょう。やだソニーもありますよ。パナソニック、ニコン、まあ、カメラはやっぱり、日本。キヤノンも日本ですか？日本。本当？これ日本コーナーですね。ヤマハもある。そうですね、こういうのかっこいいですよね。こういうの。ここはサムスン。おー、いいですね。これは多分うん。ダイソンとかあるんじゃないですか。そのちょっと真似なんじゃないかなと思うんですけど。なかなかお高いですね。値段が10万以上、10万円以上。すごいね。こういうの好きですか？こういうの使ってますよ。あ、使ってます？こういうの？そうそう。あ、仕事するとき？あ、これ買って。テレビ 8K、 これ 8K サッカー。예 안 돼요? サムスンは中取っちゃダメだと言って、サムスンちょっとLG はいいって。LG 取りましょう。LG をもう、何ですか？これは冷蔵庫。これがここから氷が出て、すごいね。これ家庭用ですか？多分家庭用なんじゃないですかね。じゃないですか。100万。100万円？100万円。いいですね。幅が結構広くないですか？奥幅。ちょっと飲みますか？いいです。いいです。日本だと私が聞いた話だと、このドアとか玄関のドアが狭いからなかなか入れない。で台所の、これも韓国にも多分分解して持ってきてくれると思うんですよ。でも置くとこないんですよね、これ。置けないね。大きいわ。諦めます。8K 最新ですか？ 8K は 8K 最新ですね。すごい。何これ？これ500万？すごいね。500万？これは普通の韓国人も買わないと思います。もう窓から見てるみたいな。本当に。そう綺麗。冷蔵庫がメインなんですかね。これなんかキムチ、これキムチ冷蔵庫だ。キムチ冷蔵庫？キムチ冷蔵庫？そう本当だ。すげえ。こんな作る人いるんですか？最近でもあんまり作らないんじゃないですかね。でも、まあ、売ってるっていうのは買う人がいるから売ってるっていうことですね。これキムチ冷蔵庫しか入んないじゃん。1個2台とか置くの？そう。韓国人って結構家に冷蔵庫2個3個置いてる家も結構あるんですよ。本当だ。ここもキムチだ。なんかすごい音が。すごいんですけど。すごいすごいんですけど。映画なんですけど。色がなんか派手ですよね。日本だと白とか。白が多いね。白が。韓国だとなんかこういう。でも私洗濯機はなんか韓国の方が安いんじゃないかなと思うんですよ。これ20万ぐらいで全部多分ついてるんですよね。乾燥機とか。日本だと、まあ30万ぐらい払わないと買えないんですよ。サイズがもっと小さいです。そうだね。ちょっとちっちゃいかも。これは入れるとホコリを取ってくれる。洋服。すげえ。でちょっと
上着とか、うん、なんかそう洗えないコートとかいいそう毎回ドライにクリーニングとか出せないから、新しいですね。これは見たことないですね。欲しいですよ。本当？欲しい。あったらいい。私は別にいいのかな。なんだった？あ、これはあれですよね。美顔器ですよね。マスクなの？え？これが LED マスクで、違うこれでこうやってやっていいんですか？目をこれちなみにいくらだと思います？10万ぐらい。8万円ぐらい。これを押すと、今は使えないんですね。やってみてください。使えてる？なんかここから中から多分 LED が出てくる。あ、ついた。本当？温かなった。これはどうなるんですか？綺麗になるんじゃないですか。じゃあちょっと待ってください。なんかこっちの方がかっこいいかも。熱い。あ、本当ですか？中がこもって綺麗になった。いい？私も正直こういうのはちょっと興味あるかも。綺麗になりたいんですか？どうですか？わかんないよ。どうですか？やってみて。ああ、動いてる。そんなにでも激しくないですよね。あ、終わった。あ、来た。これでやるんだ。これ何ができるんですかね。だから細かいホコリとかまでクレンジングができるっていう。これは2万円。女性は好きかもしれない。欲しいな。1回に1台は全然でも痛くないですよね。痛くない。LG のスマホ、あんまり人気ないかもしれないですね。やっぱサムスンなのかな。そうなんだ。これだ。ちょっと開いてみてください。これすごい。でも最近そういうサムスンからなんか出たんじゃないですか、新しいやつ。それとはちょっと違うね。画面がこれちょっとやってみてください。これもできないんだ。できない。これ開くと画面が一つになるようになんかサムスンから出たんですよね。これはつきました。違いますよね。でも違うんだ。サムスンはこれが一つになる。完全にくっついてる。右でも左でも両方検索できるのかな。できる。すごい。いります？そんな頭良くないですね。両方考えられない。すごい忙しい人がね、両方知らない。これは何だと思いますか？これはなんだろうな、スピーカーだな。これ？エアコンだ。空気清浄機。スピーカー。でもこれを見て大体スピーカーだと言うんですよ。やっぱり言うんだ。スピーカーじゃない。みんな言うの。これもいいですね。これがめっちゃ薄いんだよね。これ見てください。すごいね。ここから見るとすげえ薄い。これ空気清浄機ですか？これはスピーカー。これ170万円。500万円を見た後だから安いよね。安い。ギャラクシーってサムスンですか？そうですよ。ギャラクシーです。サムスン。やっぱりだから
サムスンって知らない間にギャラクシーで今出してるから日本で名前をだからギャラクシーがサムスンっていうことを知らない人結構多いんですよね。知らなかったうん今ポスター見てあそうなんですさ名前は有名ですけどねでもそうです何で使ってるかはこう分かんなかったかもあー身近に家電はないかもしれないそうなんですよ、うんうん LG はテレビ出してるんじゃないですかでサムスン出してないし、ないよねうん、携帯だけなんだけど携帯もギャラクシーで出してるからうんうんわからない人が結構多いそうそうそう